問答は無用じゃよ、わしの都降り。過ぎた道を振り返る必要などない。ただまっすぐに進めばよい。振り返るのは全てを終えた後、それは道の果てにたどり着いたその後に初めて許される行為じゃ。行くぞ。あの爺さんの意志を無駄にするな。でも行くのよ、氷。進むの、まっすぐに。さもないと置いていくわよ。果てたと思いし道の続きはさながら夢のようと、よく言ったもの。とてもとても心地の良い道であった。そして良き道の果てであった。まばゆく鮮烈で荒々しく美しい、あれこそが未来というものよ。良きかな、良きかな。最後に良いものを見せてもらった。わしの道の果てはここで良きかな。
待っていたぞ、八坂棺。そして君を。余計なものもついてきているようだが、私は寛容だ。この場に踏み入ったことを許そう。ずいぶん偉そうじゃねえか、マザーよ。まるでここがてめえのものだと言わんばかりの振る舞いだな。いいえて妙とはよく言ったものだな。君の言う通りだ、八坂縁がよ。ここは私そのものだ。フォトナーによって生み出され、その身勝手で亜空間に遺棄された私は、長い時宇宙を漂い、そして太古の地球へとたどり着いた。それはどれほどの昔だっただろう。私は地球と衝突し、その衝撃によって地球は変質し、新たな進化を遂げていった。そして地球と衝突し、砕けた私は悠久の時を経て、やがてひとところに集い形を成した。それこそが月と呼ばれるものであり、この場だ。まさかそいつはジャイアントインパクト。博識だな、八坂縁が。地球人は月の起源をそう呼称する。もっともぶつかったのは惑星でなく、遺棄されたアカシックレコードの模倣体だ。知る由もないだろうかな。邪魔をするな、ダーカードも。まだ私はここにいるのだ。私の望みは、目的は別にあるのだ。私の目的はシオンの模倣体としての機能を取り戻し、私を捨てたフォトナーどもへ復讐を果たす。私は失敗作ではないと示してみせる。世界の破滅など望みではない。フォトンの行方などどうでもよい。それは私が利用するためのものに過ぎない。私のなすべきことは、地球と月と星と一つになり、向こうへ戻り見返すのだ、奴らを。そのためにあれを取り込んだっていうの？復讐のための力を得るために。そうだ、フォトンは全て私を示し、復讐は完成する。ダークファルスとフォトンと我がエーテルの融合体ある、その全てを得るにふさわしい素体だった。だがそのうちに残るつながり、八坂棺、そして君たちとのつながりが彼の存在を残し続ける。このつながり断ち切らねばならん。そのために君たちには死んでもらいたい。知らぬ。私は未だアカシックレコードにあらず。だが未来とは行き着く先に見るものだと知る。もはや問答では拉致も明かぬ。そうだろう、八坂棺よ。そうね、マザー。
私の目的はアルを取り戻すこと。そのためにあんたを倒す。我が目的はフォトナーへの復讐。そのために君と八坂棺、その両名を殺す。互いに進む道に交わる場所はない。その通りだ。さあ行くぞ、浄化の申し子よ。諸君が正しいというのなら、私を倒し、かの者を、アルを、我がうちより救ってみせよ。人の意志は私すら凌駕するか。だが私は負けん。私と共に歩んだ者たちのためにも、本懐を果たすまで止まるわけにはいかん。弱まったのを見計らって出しゃばってきやがったのか。やめろ、悪意の結晶よ。私は破壊など望んではいない。私はただ
なんだよこりゃ。反応こちらで捕捉しました。間違いありません。新たなるダークパルスの出現です。マザーの中にいたアルの奴が完全にダークパルスになっちまったのか。
ローズ決め。なんとか止まってくれた。だが終わったって感じじゃねえぞ。ですが間に合いましたよ。ダークファルスの大佐はアークスの仕事。そうですよね、ガーディアンのお二人。クレリッサ、お願い。見事なものだ、八坂棺。融合体を、アルを救ってみせたか。いいな、それだけではない。このダークファルスの因子すら切り裂き、真の意味で解放してみせたのだな。ならば、あとは最後の締めだ。私を立て。その剣で、それで全てが終わる。これで私の永遠の孤独も終わる。ああ、そうだ。それこそが私の望みだったのだろう。これで私は。痛いぞ、八坂棺。そりゃそうよ、そうなるように殴ったんだもん。マザー、聞かせて。どうして一人ぼっちの人ばかりをマザークラスタに誘ってたの？私もそう、氷もそう、きっとあのオークとかフルもそう、ハギトってのも浮いてたし、ベトールもでしょ。みんなそうだった。みんな一人ぼっちの子だった。その方が依存関係を作りやすいという合理的な判断に過ぎない。でもあの時私は嬉しかったんだ。私を必要としてくれる人がいたってことが本当に嬉しかった。マザーもそうなんだよね。本当は復讐なんかじゃなくて認めさせたかっただけ。自分はここにいるって認めてくれる人が欲しかっただけ。よくも推測だけでそこまで感情によった物語を作れるものだな。失礼ね。理由はちゃんとあるわよ。シエラが言ってた。フォトンとエーテルは元を同じにするものだって。でもこっちでフォトンはエーテルに変質した。通信技術に特化したものへと、つながる技術に特化したものへと変質した。それはエーテルの源であるマザー、あんたが誰よりもつながりを求めたからこそ。違う。だからどうした？
だからどうなるというのだ。私はただ見返してやりたかった。私を不要と断じた奴らを見返して認めてもらいたかった。だがもうその相手もいない。いかに強がろうと生きがろうとも、私の目的は元より果たせぬものだったのだ。だったら新しい目的を作ればいい。新しい目的だと、今さら私がそんな。今さらも何も、何十億年も眠っていたんだから、どんだけ時間かかっても些細なものでしょ。答えを急ぐなって言ってるのよ。私は復讐心を忘れろなんて言わない。私あんたに未だにムカついてるし、氷にも切られたお返しをしたいと思ってる。でもあんたを必要とする人もいたの。それは純然たる事実なのよ。マザー、あんたのおかげで救われた人はいた。かつての私だって、氷だってそうだった。だからもう一度ちゃんと考えるために帰るのよ。いろいろ考えたり話したりしてみて、それでもやっぱり復讐したいって思ったら、その時はいつでも私に言いなさい。もっかいその悶々とした思いごと雨の村雲でぶった切ってあげるから。さあつべこべ言わずに帰る。私は全て助けてくるって約束してここに来たんだからね。ずいぶんと強引になったものだな、八坂棺。に お会いにくさま、この性分は生まれつきよ。帰ろうマザー、僕たちは一緒だよ。そうだな、そうだったな。私はこの手のつながりがあれば十分だったのだな。本当にやってのけやがった、このバカ妹が。お兄ちゃん、よく戻ってきたな、アル。さすがは俺の弟だ、褒めてやる。氷、私呼び捨て。でもこのぬくもりで許しちゃう。お帰りなさい、マル君。無事に戻ってこられてよかった。八坂棺。にありがとう。私は苦労様でした、マザー。あなたの役割はこれにておしまい。マザー、アーデム、どうやってここに。オフィエル、申し訳ありません、マザー。ですがこれは人類の進化のために必要なことなのです。マザー、あなたには感謝しています。あなたの生み出したエーテルのおかげで地球は次なる段階へ進もうとしている。そして今こうして僕に取り込まれ、さらなるパラダイムシフトの礎として大好きな地球の一部になれるのです。さぞ嬉しいことでしょう。
マザー、マザー、ひつぎさん、ありがとうございました。エンガも、氷さんも、あなたも、皆さんの協力がなければこの度の危機乗り切れなかったと思います。重ねてお礼申し上げます。どうしてあんなことを。地球を守るためですが、マザーが地球に害なす存在であるのは皆さんもご承知のことでしょう。であれば殺さねばなりません。それは地球を担う者として当然の判断と思いますが。それはそうだけど、マザーをもう。それだけじゃねえよ、アーレン。お前が連れてるそいつは何だ。なんでそいつと一緒にいる。そう構えてくれるな、八坂縁が。わしの都を降り、私はマザークラスタ、水の使徒である。アースガイド所属でもある。それだけのこと。アースガイドからのスパイってわけだ。にしてはずいぶんやりたい放題やってくれたじゃねえか。それが目的のジョージのために必要なことだった。ただそれだけのこと。敵だと。エンガ、君をアースガイドに誘った時、僕が言ったことを覚えているかい。今の地球は行き詰まっている。そう、新たな革新もなく進化もなく、ただ漫然と消費するだけの世界だ。導かねばならない、地球をさらなる進化へと、新たなるパラダイムシフトへと。アースガイド、地球を導く者。僕たちがそれを成し遂げなければこの星の未来はない。君は選ばれた存在だ、エンガ。君の力を僕のために貸してほしい。僕には君が必要だ。戦力を得るためのおべんちゃらだと思っていたが、その顔マジみたいだな。マザーを殺し、その力を得て、その程度で本気で世界を変えられると思ってるのか、アーデム。もちろん変えられるよ。これまでだって数千数万の年月にわたり何度も何度も変えてきたんだからね。数千数万の年月、何度も変えてきた。例えばたくさん書物を書いた時代があったね。もともと知っていたことを書き記しただけのノートなのに、みんな随分とありがたがっていたよ。解釈が間違えられそうな時は名前を変えて表舞台に出て諸説を訂正したこともあったね。そのせいで自分の弟子の末裔たちに打滑のごとく嫌われた時代もあったな。これは随分最近の話かな。ひどい目にあったといえば、ブリテンの王を手伝っている時もそうだ。君たちに伝わっているよりも彼は粗暴でわがままだったから、制御が大変だったのもあるし、いろいろ騙されたり利用されたりしたからね。そうそう、日本にもいたことがあるんだ。当時の日本は戦いが多く、よどんだ気によってあやかしも多く姿を見せていたからね。その対処法を教えたり、天の味方を教えたり、はあ、懐かしいな。
あの頃の地球はとても鮮烈で、人々と共に進化を繰り返していた。だが今はどうだい？この停滞した世界を見て、君たちは悲しくないのかい？エーテルという超技術、パラダイムシフトへの絶好のきっかけを得たというのに、その使い方はあくまで既存技術の延長に過ぎない。精神性の変化も起こらず、肉体も変わらず、いや、むしろ退化しているようにすら思える。とても悠々しき事態だ、悠々しき時代だ。君もそう思うだろ、エンガ。悪いがさっぱりわかんねえ。いや、わかりたくもねえと言うべきか。ひつぎちゃん、さっきのあの人の話って、もしかしてアーサー王伝説のこと？氷もそう思ったってことは、私の聞き間違いじゃないのよね。日本の話はきっと安倍の生命のことで、その他のも歴史や伝承にある諸々の話。ああ、安倍の生命、そうですね、そんな名前で呼ばれていたこともありました。博識ですね、棺さん。さすが縁画の妹です。アーデム、お前って何者だ？いろいろな名前で呼ばれてきたけど、今の僕はアーデム・セイクリッド、アースガイドの指導者で。やれやれ、久しぶりだね、アイブズ。ええ、お久しぶりです、アーデム。こうして面と向かって会うのは何百年ぶりでしょうか。前に会ったのはそんなに前だっけ？あなたが錬金術にご就寝だった頃ですので、施設丸ごと蹴飛ばして差し上げたのをお忘れで。ああ、そんなこともあったね。懐かしいな、あの頃の僕はパラケルススだったかな。名前などどうでもよいのです。私もあなたも。やれやれ、アイブズが来ちゃったら皆さんの説得なんてできるはずもないね。仕方がない、もう行こう、オフィエル。かしこまりました、アーデム卿。ポータル、アーデム、てめえどこに？愚問だよ、エンガ。言っただろう、地球は行き詰まっていると。地球自身の進化が望めず、人々もまたその道を選べないというのなら、僕が進化を先導する。地球を導き、新たなる歴史を刻む。それこそがアースガイドの目的さ。地球を導き進化を先導するだと、神でも気取るつもりか、アーデム。俺はそんなクソくだらねえことのためにてめえに協力してたわけじゃねえぞ。